今日もちょっと自販機ですね、待ち合わせ。まだ橋田剛さんが来てないですね。ちょっと待ちたいと思います。お、待った。待ちました。待った。今日もあれですか。何が。バレた。バイキ、これだと思ってんの。バイキじゃない。今日は違う。違います。今日違うの。なんかね、もう自動販売機は無理なことに気づいたのなかなか当たらないから遅い。数じゃ当たるっていう感じなんで、はい、ちょっとあの今日はバイキの あれじゃなくて、あの、はい、神田、ちょっと神田なんですよ。神田ですね。はい、そう、僕 あの生まれたんですよ、ここで。ここ生まれなんですか。生まれた神田で生まれて、千代田区育ちなんだけど、はい、でまあね、中国の銀座とかにも今住んでたりするんだけど、はい、まあ、今恵比寿なんだよね。今は恵比寿なんです。今恵比寿。生まれ育った町なんですね、ここは。ここはね、神田、千代田区。千代田区、俺は。千代田区だ。育ちがいいのよ、俺は。見てのとおり。シティーボーイですね。シティーボーイ。シティーボーイ。だからちょっと案内してあげようかなと思って。ああ、いいですか。神田の町を。はい。僕、ちょっと待ちたことない。酔い蔵のために。はい。いろいろあるから、昔のお店とか。はい。まあ、ちょっと、まあ、有吉、正直散歩じゃないけど、はい、まあ、橋田のね、散歩、正直散歩みたいな感じでやってあげようかなと。あ、ありがとうございます。まあ、じゃあちょっといいよ。何でも聞いて。あ、いいですか。あ、いい。じゃあ、ちょっと散歩しながら。神田シャッター閉まってんだろ。はいはいはい。ここもともとあれだから、ちょっと こっち系の人の事務所だ。そうなんです。そうだよ。やばい、昔もうバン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 撃たれてた。こんな駅前にある。そう、だから誰も借りないのよ。なるほど。ずっとシャッター閉まってる。そうそうそう。で、ここはだから、もともと満喫。満喫ですか。190円で読み放題。読み放題。詳しいっすね。すごい、いろんなお店ある。神田にしかないんだよ。で、ここドラッグストアだけど、合法ドラッグなんで、ここだけ。ここだけ。ここだけ。ここだけ合法ドラッグ。ここだけだから、いろんな、今だったら大麻とか、いろんなあるでしょ、そういう。はいはいはい。全部ありだよ。こんな、神田すごいんだよ。いや、めちゃくちゃやばいっす、ね。神に田んぼの田って書いて神田だよ。神の町だから。神の町なんですね。ドラッグストアだもんね。嘘ついてないじゃん。そうですね。ドラッグしか売ってねえ。東京牧場ね、ここ。はいはい、有名なお店。これなんすか。ここはだから何屋さんですか。あの牛を直接売ってる。直接売ってる。中にいるよ。牛がいるんです。2、3匹いるね、今日は。やばいですね、神田。やばいよ。JPB。これなんですか。え、タバコ。JT じゃないです。JPB なんです。タバコだろ。B 作る。なるほど。ジャパンタバコだ。そう。協会ね。神田すごいですね。まあ、こっち行って。神田クオリティ。ここ自転車屋さん。自転車屋さんね。ちっちゃいっすね。神田サイクル。ちっちゃいですね。いや、ちっちゃいっておしゃれな自転車じゃないから。いや、今大数の時代ですね。自転車屋さんもあるし、はい、いろいろあるのよ、神田。いや、面白い街ですね。ここは帽子屋さんね。はい。帽子屋さん。買う帽子。これしか売ってないんですか。いやいや、クリスマスシーズン。帽子、だから数じゃないよ。いっぱいあるよりも、やっぱいいものを売ってるから、まあ、帽子屋さん、ね。量より質なんですか。質がいいんでしょう、ね、でこれがあれだよ、リュックサック屋さんだよ。これですか。これリュックサックだよ。このまま添えるか、だから想像できる。はいはいはい。あ、なんか似合いますね。だろ。似合います。で、いや、スノーボードとか行けるじゃん。はいはい、はい、いろんなタイプじゃん。じゃあなんか買ってくださいよ。何が。いっぱい自転車とかいっぱい売ってるんで。いや、もうこれも自転車屋さんですよ。全部俺が顔パスタから全部もう何でも持ってっていいよ、橋田さんならってなって。橋田のだは神田のだだから大丈夫よ。とりあえずこれで何ですか。これ、はい、これはだからポイントスポット。ポイントスポットで今だからいろんなとこで買い物するじゃん。はいはい、はい、最後ここにこうかざすわけよ。はいはいはい。今あのカメラ渡しちゃってるから、ね、携帯ね、はい、こうやってやると、はい、ふんっつってポイントがもらえる。ここで30神田ポイント。ここでもらえる。ここでやるんでみんな。で今はね、今あのちょっと夕方なので人いないんですけど、でここがあのあれだ、家具屋のタンス売ってんじゃん。タンスで、あ、これタンスですか。タンス柄だから、こういうジュースの柄とかさあったから面白いじゃん、家も、はい、楽しくなるしさ。へえ、これ神田にしかないですよね。はい、こういうタンス。タンスとかっこいいよな、こういうのアメリカっぽくてかっこいいっすね、このタンス。ニューヨークで当たり前だからね。これですか、うん、これニューヨーク仕込みなんです。
いやそうだよ、今だからニューヨークで流行ってるのが今神田で流行ってる。ニューヨークの人は神田のダダか、分かる？これアクセサリーショップ、分かる？シルバーのこの銀のダクトみたいな、はい、ダクトって言っちゃったけど、これを首に巻くんだな。これを巻くんだ。そうそう、ニューヨークの人、ロサンゼルスかな、このこう巻くんだ。全然今ネックレスでかい方が流行ってくる。結局どうなんですか、結局アメリカなんですか。何が結局。いや神田だよ、神田ですよ。神田の座はアメリカのアダ。これなんですか、これなんだと思う自分は。この絵が絵はこれ絵なんですね。これは時計に見えますね。ブー、猫、猫で、ここだけの話、これ、はい、バンクシーだ。ここで押し押し隠れて隠して街中で、はい、そうちょっと社会的な風刺的なさ、はいはいはい、これもそうよ。これバンクシー、これ何の、これ指輪です。違う違う、何ですか。これはあれで、あのポンズ、ポンズ、ポンズで、これがバッグって言いたいんだろ。これバッグですか。バッグじゃない。何すか。これはバッグじゃない。これはだからあの星のカービィ。星のカービィ、はい、そうで、これがアボカドね。アボカド、実際それっぽいっす、それっぽいっす。だろ、神田面白いな。全員親戚だから、全員親戚っすか。名字全員神田。下の名前何ですかって聞いて。下の名前何ですか。まさきです。神田まさき。お後がよろしいようで。まあということで、まあこんな感じで今日はちょっとスタジオを抜けてね、あのちょっとロケになったんですけど、まあ、今後このあの橋田の嘘つき散歩でき、足を正直散歩を続けられればなと思います。はい、え、いいですよね、これ。あ、ありがとうございます、はい、何分ぐらい経ちました今。8分ぐらい。あ、まあ、ちょうどいいですね、ロケだし、はいはい、ということで、あなたの夢に向かって8、4、5ってことで、あのスタービーチ、あのいつもの出会い系サイトでやってます、今回のアカウント名はペテンシです。はい、ペテンシ、すごいいい名前ですよね。神田ペテンシです。ということで、チャンネル登録よろしくね。ありがとうございました、失礼します。アディオス。